ビーズ TV をご覧の皆さん、新年明けましておめでとうございます。オリックスバファローズの平井です。昨シーズンは自分自身の登板も若干少なかったので、でチームもいい成績ではなかったんですけど、今シーズンは自身の600試合を登板を目指して頑張ることと、最終的にチームの優勝に貢献できるように頑張りたいと思います。今年もよろしくお願いします。今年こそ勝つ。